変な言い方ですけど、来られた時もやっぱり大学生で来られた頃だったから、僕がやってた時もやっぱりすごい逆に親しくする感じじゃなかったね、雰囲気はね。俺はもう飲み行ったりとかね、そうですね、連れて行ってだけ。俺似てるからタイプが。会計はいけます。僕と親しくするつもりはなかった人たちがいるっていうことですか？いや、だから派閥系だったから。でも YouTuber としてなったらみんなこうコロコロって写真撮った。でもほら性格がね、割とみんなにこうすぐに親しむから。いや、俺がねすごく前もお話したけど、すごいなと思ったのは、正月の鏡開きの時に、倒した女の子の方がガラスぶつかりそうになった時に、倒しながら走ってってガラスの間に入ったのを見た時に、あ、こういう人が宗家になれば持つな、この会社というかこの組織はね。だってこれ大事なことで、加納治五郎が一番柔道強かったわけじゃないんですよ。はい。だけど加納治五郎がまとめたの。しかも加納治五郎が講道館作ったの21歳ぐらいですよ。だから理念があって組織力があれば、別にどんどん強い人を作っていけばいいんだから、自分が一番強くなる必要ない。患者先生の場合一番強かったけど、そうじゃなくて今回の紆余曲折があって新しくやっていく時は、もうマサさんのキャラクターでやっていけばいいんですよ。そのキャラクター、それはやっぱりお母さん譲りでもあるよね。それに郷蔵先生がいて、それから安久さんがいて、そして息子の正弘がいるって、そういうふうに3つの関係は作っておかなかったから。もうなぜかっていうと、郷蔵先生と安久先生がいる、それだけで私が大変だったんですよ。だからそこにまた息子が入ると私もう潰れちゃうんだよ。だって俺の2人の息子ね、小樽に京都逃げてるからね、逃げてるって言っちゃいけないけどね。で残ったら娘だけでしょ。だから娘の子供、孫のそれも3番目と仲良く初めてね。やっぱりね、そのぐらい間合い取らないとね、立場上できないんですよ。だから防波堤になってすくすくと育ったんですよ。防波堤になって2人のまた兄弟の中で一番下でこう防波堤の防波堤で。そうですね。郷蔵先生と安久先生がもう本当に大変な、もうね、親子同士でも大変だし、あと合気道っていう中でもすごく大変じゃないですか、それぞれに。そこにもう一人入ったら私はもう全然ダメになるから。だからうちの女房ですら結局そういう雰囲気の中で2人とも出ていくわけだよね。いられないからね、オスの世界だから。でもそこでうまく成功したのはね、まあ本当の私の心の中は、やっぱり合気道はやらせたいっていうのは内心はすごくあったんですよ。なぜかっていうと父がね、塩田剛三さんがやっぱり目をかけてくれたから、その3番目にそれはやっぱり尊重してね、そういうふうになるようにはこう仕向けたいっていう気持ちは3代目あったんだけど、決起集会だ今日は。まあでももうね、今になれば郷蔵先生もいないし、安久さんも今病気だし、だから別に3代目はもう必要ないと思う。だから正弘君のキャラクターでもう自由にやればいいと思って。でもねそれも一つの手だけど、でもやっぱり宗家はあった方がいい。だからね、逆にさ、病気だからいいんですよ。ね、病気で元気だから、口が立つからね、体動かないけど、ちょうどいいんです。ちょうどいいの。だから安田さんが病気じゃないとか触ってられないしね。本当にそう。まあこんな風にね、昔からのこういう相馬詰めの話ができるなんていうのは。でも新刊時代からはこうやってバカバラしをして成長してたんだよ。でも私は初めてですよ、三枝先生の本でも聞けたの今初めて。だからよかったです。でもなんとなく分かってくれてると思ったの。でも分かってはいたものの、こんなにやっぱり主人とねちょっと質は違えども苦労なさって合気道を続けてきたっていうことはそこまでは察することができなかった。だからそこはお会いできてよかったですよ。私海江先生、もう京都の先生もそういう苦労なさって今いらっしゃるってことが分かったら、私はとってもなんか頑張ってここまで来てよかったと思ってます。パン屋さんはもう疲れ切ってね、もういいわもうって言って、呼んだんじゃないよってぐらいね、大変で。パン屋さんは
アフリカの植民地があるんですよ、フランスのちっちゃい、四国よりちっちゃい何でしたっね、けね。そのちっちゃいところにたった15分だけ館長先生のビデオが回ってきたんですって、それ見てうわーって思って、それでそこから行こうとしたらみんなね、そんなところはね恐ろしいとこ行くなよって言ったんだけど、もう いろんな免状を出してやっと来たわけですよ。いやパイ先生、フランスの植民地にいたんですか？レイユニオンフランスにいたんじゃない？あ、リヨン。レレニオンっていうね、イユニオン。レイユニオンねっていうアフリカの植民マダガスカルなんて隣そこにいらっしゃったんですか？ちっちゃいで生まれたの、そこの島の独立運動やってたんだから。ほんのそこにちょこっと流れた塩田剛三のビデオに憧れ、そうで彼はあんな華奢な話だけどモトクロスのチャンピオンだから、バイクがすんごいうまいんですよ。7班でウィリーとかって言ってすごいすごい。バイクですか？バイクですってモトクロス。すごい。すんごいうまいんだよバイクが。それでチャンピオンだからそれで来たのさ、そしたら分かんなくて、で最後の来週かなんかもう本当に数日後に帰らなきゃいけないビザが切れた時に、電話帳って今はないけど昔電話帳ってあったのさ、で塩田剛三って書いてある、呼んでくれた人がいたの、でここに電話したらって自宅に書いてあった、で剛三先生出ていやどうするの来いってどういうの言って、そしたら普通そんなぐらいの理由だったらもうねそうだって終わっちゃうんだけど、警察のテーマをしてくれてビザを延長してもらって残れるようになったんですよ。まあね、そんなことあったのはね。確かに僕もパイエ先生から直接そこの話は聞きましたね。すごいですね、あの時代ですから電話帳ね送ってっていうのも電話帳ではもうね、一瞬でも剛三さんのビデオを見たその外人の人たちはね、本当に行動を起こす人はすごいからね、想像できないほど。は誰の紹介？先生が言ったの？あれはだからお茶飲みにそうそうそう、同じだよ。同じたまたま喋ってて、でここでやりたいみたいなこと言ってて、だからこれ言ってやる。ムー先生、はいじゃなくてムーザックっていうのいたんですよ。はい、フランスのね、それはフランスのね。でもね、知ってるでしょ？わかるわかる。もうよ来た時はさ、カタカナで館長以外に閉ざしてたわけ、心をね。でみんな喋らないとこだから、で俺こういうタイプじゃない、だからさフランス語と英語の辞典と英語と英和辞典の2回辞書を引きながらさ喋ってさ、そのうち初めて日本語覚えるようになって1年かけて日本語全部喋れるようになったのね。そしたら彼女を作って、行ったんだけど、向こうはすごい法律で愛犬が強いから、東京でいうと23区は愛機会がいけないっていう法律が。それムグルザさんの話。フランスはそうですもんね。ムグルザさん。でムグルザジャックもあれフランス人なんですね。わかります。青梅とかあっち行かないと教えちゃいけないみたいな。はい。そうよ、日本人の奥さんだよ。あ、そうなんですね。相手とやっててそこで知り合って、で向こうに連れてったわけね。僕もほらよくパイエ先生よりも前にその塩田剛三の受けをねなんか取ってたりするこの外人は誰だと。ムグルザさん。そうですね。だからパイエさんはもう日本人の奥さんで、ムグルザさんも日本人の奥さん。ね。そう。そうだよ。やっぱり合気道同士で結婚してるから。何十年もさ封鎖してた、封印してたわけだよ、お母さんも。封印してましたよ。そう。封印レディーだった。別に封印するつもりもないけど。閉ざさないとね、生きていけないもんね。まあ、あんまり言うべきことでもないしね。誰もそれに私のことになんて目も向け、塩田剛三の息子のお嫁さんであっても誰もそんなことは興味ないですからね。いや余計面倒くさいから余計に接近できない。余計になんか面倒くさいんですよ。で私になんか接近してもなんか言われて剛三先生に告げ口でもされたら大変だし、まあそういうことはないとしてもね、本当に私も合気道演舞会なんか見に行くのもはばかれたし、なんかみんなが変な目で見られると困るから行かれないし、自由がなかったですよね。私なんかだからもう本当そうだったね、本当にそう、自由がなくて、でもよくやりましたね。今思えば。僕もでも合気会の演舞大会とかね招待を受けてこう行ったけども、みんな、YouTube のおかげで、ホーム感が日野明先生の
なんかジャズ見に行ってみんな弘明先生の道場の人だけどもみんな温かく迎えていただいたりとでか、もそういう時代だしね、今は時代もいいのよ。いやいやキャラもすごいね、もちろんあれだからそうそうだから私の体頭がいいって誰だっけな、構造主義者で愛機会の人で、有名な内田達樹、はい、内田達は愛機会じゃない、はい、で俺の大貫妙子がラジオで俺のこと喋っちゃったのね、会話で、はい、そしたらもう養親館だからもう放送事故みたいになってもう向こう固まっちゃって、もうフグ大天の敵だと思ってるから内田達はもう10秒以上会話が止まってしまって、はい、10何秒になったら事故なんだよね。だから適当に喋ったけどそのぐらいやっぱり俺たちの声がかかってで新しく方式が変わったから、もう勉強しに行ってこいって言って、俺ね先生が言って愛機会勉強しに行ってこいとか言われたの覚えてる先生。だから僕はなんだろうな、独特のポジションだったんだよね。だから館長先生のパスポート取りに行くのも僕の仕事だったんですよ。そこで初めて合同じゃなくて武っていうのが知ってて、たけしね、たけしだっていうのが分かって、名前が違うからなって言われて、はい、あ、そうなんだとかさ。それで行ってこいって言われて見てきたんですよ。でどうだったって。昔はそういうことしてない、そういうことをねいろいろと改革しようってしてたんだよね。で行ってこいって、お前顔が割れてないからお前だけ行ってこいって言われて。本当にいろいろと派閥があったからね。派閥あった。だけど今はもうね、そういう派閥もなくしてで一つにして。だからお母さんだって大変だったと思いますよ。お母さんもね大変でしたよ。一回ね包丁を渡してなんかサバかなんかをさばいたんですよ、道場で。そしてその後包丁返せなかったんでね、お母さんが借りた。そしたらもう溜まってたんですよね、お母さんがね。お母さん館長先生の奥様がね。信子さんね。だから昔あそこでご飯食べられたんですよ。でそのうちもうお母さん大変だったんですよね。そしたらね、もう包丁も返さないでなんて教育してんだっていう感じで怒ったんだね。そしたらもう来るというバーって先生が上がってみんなもう呆然したんだけどさ、俺は別に絶対夫婦喧嘩が来ないかなと思って俺は俺で淡々とやったんだけどね、もうみんなこうなんだよね。やすさんだけはこう言うんだけどみんなこうなんだよね。大事だけどね。信子さんも小金には行ってないでしょ。はい。じゃなくてその前の佃、どこにあるかしら、その魚さばきに行ったの。さばきに来ない、包丁だけ貸しただけだ。包丁だけ貸した。貸したんだけど、それもやってない、ちゃんとすぐに返さなかったから1週間以上ね怒られたんだよね。だからね、みんななんかもう命令には動くけど俯瞰してものを見れないんだよね。なるほどね。だから本当にあれね、父に関わるものに対してはみんな敏感だけれど、ちょっと怠ると飛んでくるからね、言葉がね、厳しい言葉がね。でうちの母はもう本当に道場に行くの嫌がりましたよ。ね、行ったら行ったで皆さんの目がきついし、それかといって塩田剛三さんの奥さんっていうふうにしてみんなこうやらないから。だからすごく行くの嫌がってました。ほとんど行かない。独特の雰囲気だったもんね。そう、独特の雰囲気。まあ簡単に言うと最低だったんだね。なんかね、本当に生きにくい。なんかちょっと一つ気になったのが、塩田剛三がいる時の方が派閥が強かったっていうのは、もう塩田剛三は知ってましたよね、絶対に。なんで変えようと思わなかったんですか？いや、変える。こういうことなんですよ。愛犬がなんでまとまったかっていうと、岸本さんが全く新しい愛犬を作っちゃったわけですね。簡単に言うと。野村証券流っていうか、証券会社流に作り直しちゃったわけ。だからもうその時からもういないんだよ。上島先生はほとんど道場に行かないもん。岸本さんが動き出してからは。もう任せちゃったんですね、全てを。もう彼も自由が好きだから、森平さんも。だから離れちゃった。そう、でも任せちゃったんだ。任せたっていう表現じゃないんだ。伝わるというふうに思わなかったんだもんね。伝えようとも思わない。だから派閥が3つあったわけですよ。拓殖系の塩田先生と慶応系の東平浩一さんと早稲田系の木曽丸さんがいたわけですよ。それでもう3つの学閥に分かれていっちゃったんで、学生広めていったんだよね、木曽丸さんはね。だからもう木曽丸先生は幸せだったわ。
幸せでしたね、岸尾丸先生は。岸本さん嫌だったでしょうね。大変でしたかね。みんなだからあれはね独特のねビデオ出したよね。塩崎は幸せだったのかってね。ああ、それは。うちの一族の専門のグループがあるんですよ、 LINE のね。そしたら俺がこう全員見るようにとか言って送ってみんなもうわーって感じでね、あれはすごかったね、あの2つはね。塩だけは幸せだったか。塩だけは幸せだったかってビデオ見てました？見ません。すごいですよ。本当独特な家庭ですよね。じゃでもこんなのはどこにでもあるでしょ。でもね、うちの娘も結局僕の助手をやってくれたんで、だからある時言われたんですよね。何時から何時までお父さんで何時から先生なんだって。したらしょうがないから8時までは先生で8時からお父さんになるって言ったんですよ、僕はね。でも結局仕事が24時間だからもうだから彼女は先生としか言わないね。でこの間実は自分の彼女の孫の最初の子がコロナで痙攣を起こして呼吸止まっちゃったんですよ。その時も先生って言ってきたね。で俺はもう整体であれしたらブーって戻して呼吸軌道を通って生き返ったけど、だから先生になっちゃうんだよね。だから親子関係が消えちゃうんだよね。でも親子だけどね。でも安久さんはちょっと特殊な人ですからね。本当はそうなんだけど、四六時中うちに帰れば父だし、だからもう全然そういうのをあんまりこう気にしない人よ。幸三さん道場にいるからすごい人だ、家にいるから父親だって、そんなことをマサさんが出てくるまではしょうがないんだよ。もうそんだけ時間かかるんだよ。まあね、なんかそうね、不思議ね、なんかね何言ってるか分かんなくなった。いやよかった、笑顔が見えて。まあ道場行っても別にあんまりね、親父は親父。そういう人なの。親父は親父。私は母がね小学の先生で5年6年って隣のクラスの先生してたから、廊下ですれ違った時も母と思わず先生として母に一礼をしてお茶も持ってったりとか、教員室にね持ってったりして、学校にいる時は私は母を先生として見てたわけね。でもうちの安久さんは違うからね、道場に行っても塩田剛三さんのことを親父と見てるしね。ちょっとそこら辺がなんか普通の人とちょっと違うっていう感じね。先生がやつとかああいうのやった。お父さんは嫌がったよね。やっぱりああいう時に親父じゃないよって、官庁だからもう少し礼をするとか背中を流せとか、まあ本当は率先してやってほしかったんじゃないかなと思うよ。でも彼はそういうのやらない人だから。お腹すいた。つながってるから腹筋とか硬くなっちゃうんだよね。そう、だからそうなの。だからね、なかなかそういうのもやらなくちゃいけないのよ、本当に。硬くなってるから、マッサージね。もうこれで終わるからね。そうそう、お疲れ様です。お母さんあと5分で聞いて、もう5分で終わるから。先生疲れますよ。かなりこれやるとね、30分で相当消耗しちゃうから、先生の体力が。そう、お互い大変だ。ちょっと待ってね、あと5分。それも言っていやー、いろんな話した。本当、今までの全部何十年、40年ぶりよね。40年ぶりね。ぶりの全部まとめて話しちゃった。でもね、幸いなことに眼光がまだあの時と同じ若さがあって、もう眼光がまた蘇っちゃったんですよ。この眼光は隠していたいんですよ。いいじゃない。だから数年間封印してたのに、また先生をとお会いしたらまたあれしちゃったんですよ。ときめいちゃったっていうか、きらめいちゃった。よかったね、久しぶりにマッサージお腹もできたし。ちょっと待ってね。まあ僕も最初養親館に対してああ立派な道場なのかなとか思ってたけども、塩田ことがもうずっと福間伝って言ってたっていうのを、私が福間伝って私から聞いたんでしょ、福間伝ってこと。それを僕もね、やっぱ父母から聞くことはあんまなかったんで、言いながら毎回道場行ってたのって思いましたけどね。ずっと言わなかったけど、ある時に道場は本当にね、父が言ってたけどね、まあそういう派閥なんだよって言ったらびっくりしてましたけど、まあなんかずっと暗いオーラがあったんでしょうね。塩田剛にとっても自分でね作った養親館であっても、
自分で作ったのではないようなこう周りからのあれも圧力もねあったからね難しかったですよ、父もはい、じゃあ先生最後。はい、どうも。待ってて、最後終わりますよ。息を吸って。止めて、吐いて、もう一回息を。息を吸って。吐いて。はい、最後息を吸って。吐いて。よし。はい、どうも。はい、ご苦労様でした。お疲れ様でしたうん。どうその、お互い僕が転げたんそうでよ本当に先生だす。でもね、僕も6年前にね、うん水族館行ったんだよね。